大谷、ついに日本のメディアにも得点圏定打率を批判され始める。ドジャースの大谷翔平投手は20日日本時間21日、本拠地メッツ戦に2番指名打者で先発出場し、6試合連続安打をマークするなど、2打数1安打3四球だった。6回1四満塁の好機で空振り三振に。得点圏では21打数2安打で打率95となったが、デイブ・ロバーツ監督は打者というのはスイングをしたくなる生き物だと理解を示した。試合後、ロバーツ監督は翔は素晴らしい活躍をしている。彼は最高の選手でありたいと思っているし、成長したいとも思っているとチャンスの場面で苦しむ大谷を擁護。一方で、私は十分理解しているけど、ストライクゾーンをコントロールしないといけないと指摘した。先日言及したように、彼がここ数日のようにストライクゾーンをコントロールし続けることができたら、彼は本当に本当に見ていて楽しい存在になると続けた。12日同13日のパドレス戦で日本人最多に並ぶ通算175本塁打を放ってから、7試合連続で本塁打が出ていない。長打はその後についてくる。彼のアプローチには興奮すると気にしていない様子だった。森下と変われ、今季は得点圏もだけどエンゼルス時代からここぞという場面で打てたことほぼないよな。満塁で三振谷、ランナーファーストにいるとよく打つ奴がいて間を抜くゴロが得意な奴だった。さすがに0割台はダメやろ。目に見えて期待できないのはあるよな。力み谷になってるし試合見てればオカルトなんて言い切れないわ。ご視聴ありがとうございました。